多少ちょっと俺の状況をさせていますと、はい、あの中小企業、企業中小機構か、はい、基盤整備機構の、はい、あの仮設の店舗が、はい、まあ、ですね、まあ、オフィスでも随分、はい、整備が進んで、ほとんども入居してオープンしておりますので、はい、昨日行ってまいりました。あ、そうですか、はい、どちら、ツタヤがあるところの、あの北小の、はいはいはい、そうそうそう、あの、そうです、ツタヤさんとか、ほかほか店とか、はい、素晴らしいですね。あそこ39くらいですかね、はい、そうですね。で、ああいった中小規模機構さんで作っていただいた仮設店舗の中では最大規模、こんな多分考えていかなきゃいけないっていうのは、そのいわゆる企業新事業、はい、その復興需要と言ってしまいます、それまでなんですが、この環境において新たに生ずるだろうな、いろんなサービス、何もビジネス化していく話とかも出てきますよね。そうですね。そういう面からいくと、通常よりはそういった仕事を始めようと思っている方のおそらく率は今被災地の方が高いでしょうから、まあ、むしろ例えばそういうのを支援する仕組みを作って外部の方にもこう入ってきてもらうような、こうそういういろんな取り組みの中で全部が全部多分成功するとは限らないくらいの考え方じゃないと多分まずくて、まずはチャレンジをし、それによって活性化されることをまずこう良しとしながらっていうのが、いやでもなんか、なんていうんですかね、ニュースになることまで持っていってる感じがするんですよ。あ、なるほど、それは意図的な部分はもちろんありますよ。なるほどね、なるほどね、もちろん、もちろんそれで、まあ、実際取り組んでる当事者の皆さんだけではなくて、はい、町内にいらっしゃる、はい、町民の皆さんもいらっしゃいますし、はい、もちろん町内の方々にとっても励みになってもらえばというので、そこはもう意識的に、もちろんメディアも含めて、なるほど、お願いをして、ありました。先ほど申し上げたプロジェクトも、まあ、これからなんですが、うん、できるだけそのオープンにして見えるようにしながら、うん、いろんな方々のご協力いただくような仕組みがいいのかもしれないですね、うんうん、マストもそうですし、今回の、はい、復興商店街もそうですし、はいはいはい、すごくそのなんていうんですか、立ち上がりがここのところクッと来てますね。来てますよね。来てますね。これずーっと見た中でも落ちて、えっていう感じなんですよ。今月になってからだいぶ世の中変わってますね。やっぱり人間愛ですね、街というのは。そうですね。これはもう理屈無視で、やっぱり、まあ、今日のマストもご覧になってそう思ったと思いますけどね、街がやっぱり蘇っちゃってからね。